皆さんこんにちは。黒旅マレーシアのウェイです。いつも動画をご視聴いただいてありがとうございます。弊社は数日前にエプソンカレッジマレーシア分校を訪問してきましたので、今日の動画ではエプソンカレッジのバーチャルツアーを皆さんにシェアさせていただきたいと思います。バーチャルツアーが始まる前にエプソンカレッジについて少しご説明させていただきたいと思います。エプソンカレッジはマレーシアのネグリセンビラン州のバンダーエンステックにあります。ケールの南側です。今から地図をお見せします。この地図は弊社の事務所、つまり KL セントラルからエプソンカレッジまでのルートです。ルートは確か3つぐらいありますが、最も距離が短いルートは 60km あります。渋滞がなければ車で約1時間かかります。そして次の地図はクアラルンプール国際空港からエプソンカレッジまでのルートです。距離は 26km で車で約35分かかります。割と近いので日本マレーシアに行ったり来たりするのは結構便利だと思います。ちなみにエプソンカレッジの近くにニライという町があります。ニライという町にはイオンモールとテスコスーパーマーケットなどがあるので、親子留学する場合はこのニライという町に住んでもいいかもしれません。エプソンカレッジの本校はイギリスにあります。この本校は1855年に設立され、160年以上の歴史を持った非常に有名な寄宿学校です。エアアジアの創業者で現 CEO のミスタートニー・フェルナンデスは実はこのエプソンカレッジ本校の卒業生です。エプソンカレッジマレーシア分校は2014年に開校されました。郊外にあるので敷地がとても広いです。50エーカー、つまり東京ドーム5個分のキャンパスにはサッカー場、ラグビー場、クリケット場、テニスコート、ホッケーコート、劇場または調香室、そしてプール、ジム、ボーディングハウスなどが配備されています。それでもまだ敷地の 20% しか使われていないそうです。エプソンカレッジイギリス本校は全寮制の寄宿学校ですが、マレーシア分校は全寮制ではありません。実家から学校に通っている生徒もいます。寮生は総生徒の半分近く占めているようです。エプソンカレッジと寮ボーディングハウスは学校の敷地内にあって、セキュリティもしっかりしているのですごく安全です。各ボーディングハウスに寮長がいて、寮生の世話をしてくれます。寮長っていうのは基本的に学校の先生でネイティブの方です。授業の時だけではなく寮でも基本的にネイティブな英語を耳にするので、英語の上達にはすごくいいと思います。ボーディングハウスは全部で6つあります。男子寮が4つ、女子寮が2つです。部屋の設定は1人部屋と2人部屋の2種類がありますが、寮生の年齢によってその部屋の設定が変わってくるようです。ちなみに最低入寮年齢は Year 5となっています。寮では食事、掃除、そして洗濯などのサービスが提供されています。エプソンカレッジの生徒は300人前後います。そのうちの 15% が日本人生徒です。その他にも台湾、香港、韓国、イギリスなどの国から来た留学生がいます。教師はほぼ全員ネイティブの方です。エプソンカレッジは英国式カリキュラムを採用した学校なので、11年時に IGCSE という共通試験があります。IGCSE の後は A レベルっていうのがありますが、 A レベルっていうのは大学入学資格を取得するためのコースです。 A レベルコースは通常1年半かかります。エプソンカレッジ2020年の実績、IGCSE A レベルの実績ですが、 IGCSE のテストの結果で 66% が A プラスまたは A という記録でした。 A レベルの場合は 70% が A プラスまたは A という記録でした。どちらも素晴らしい結果だったと思います。エプソンカレッジの年間授業料は160万円から235万円となります。この授業料は安いとは言えませんが、先に説明した施設
伝統、ブランド、そして実績などを考えると、その価値のある学校ではないかと思います。学校の説明は以上となります。ではエプソンカレッジのバーチャルツアーを始めましょう。おはようございます。そろそろエプソンカレッジに到着します。今エプソンカレッジのガードハウスエントランスにいます。前にあるのはエプソンカレッジの校舎です。ここはすべてエプソンカレッジの敷地です。これが校舎です。まっすぐ行くとエントランス、学校の入り口があります。メディカルルームです。保健室です。国語、日本人の生徒の母国語をちゃんとレベルを落とさないように、ここに日本語の本があります。ここからはエプソンカレッジのプレップスクールです。中に入ってみましょう。すごく可愛いですね。カラフルで。エアツリーの教室です。授業の様子に入ってみました。ここはエプソンカレッジのプレップスクールの遊び場です。プレイグラウンドとも言います。ここはエプソンカレッジの IT 教室です。この IT 教室はシニアスクールの生徒が使う教室になります。大きいテーブルが4つあります。一つの IT 教室です。先生たちは勉強しています。ここはエプソンカレッジのシニアスクールの物理の実験室です。今授業中です。ここはレッスン3という教室です。数学の教室です。こんな感じです。シニアスクールの数学の教室です。シニアスクールは基本的にホームルームじゃなくて、決まった教室にその科目ごとの決まった教室に行って授業を受けることになります。ここは学校の模試お手洗いなんですけど、よく見たらチームプレイオンリーと書いてあります。すごくチャイルドプロテクションがしっかりしています。ここはエプソンカレッジのダイニングホールです。ここではダイニングホールと呼ばれていますが、普通はカフェテリアとも言います。ちょうどカフェテリア、ダイニングホールの料理、ここでなんか料理が出されましたので、ちょっと撮りました。こういう、結構ヘルシーですね。ヘルシーな食べ物があります。ジャパニーズビンカー、豆腐、日本の豆腐があります。そしてここにフライドチキンウィング、フライドチキンがあります。
ベジテリアンチキン、ベジテリアンチキン、チキンのように見えるんですけど、実はチキンではないんですね。これはポテト、ライスポテト、そして野菜があります。ここにヌードルステーションがあります。麺食べたければここで麺を用意してもらいます。そしてライスパスタがありますね。ここにパスタがあります。ここはデザートのコーナーですね。美味しそうなデザートがあります。What is this? This is a peanut pisang. It's an なん Asian favorite dessert. かアジアのバナナで作られたデザートです。ここはエプソムカレッジの調香室です。The Duke of York と呼んだと言います。左側にステージがあります。そしてシートがあります。すごく綺麗ですね。広くて綺麗です。ここは音楽室のミュージックルームですね。ミュージックルームの集まっているエリアです。このミュージックルームですね。みんなで練習するときに使うものです。ここにもう一つの部屋があるんですが、ここは編曲とか編曲と作曲するときに使う部屋です。ここはアートルームです。すごく広いアートルームです。今生徒たちがアートの授業を受けているようです。先生が2人います。はい、ここは Theory Classroom と言いますが、実はデザインの授業を受けるときにここを使うことになっています。そして教室の外にこういう大きいマシンがあります。これは確かカッターだと思います。こういう、板とかカットするとき使うマシンです。ここに飾ってあるのは生徒さんが作った作品です。ここは学校のスイミングプールです。ここは CCA の時に課外活動の時にテコンドーとかとしたりするときはここを使います。エプソムカレッジの体育館です。すごく広いです。ここはスカッシュコートです。ここに1つ、2つ、3つあると思います。ここはダンススタジオです。ここはフィットネスセンターです。つまりジムルームです。はい、広いですね。ここは学校のフィールドです。エプソムカレッジのすごく広いサッカー場ですね。ボーディングハウスがあります。いくつかがあるんですが、今はプロペットハウスにいます。こんな感じです。寮の中にプロペットハウスというボーディングハウスの中にいます。ここでちょっとゲームしたりすることができます。多分スチューデントラウンジかな。スチューデントラウンジがあります。テレビが1台あります。でソファがたくさん置いてあります。
子レンジがあります。これは多分コーヒーマシンですね。ここは寮長さん、ボーディングハウスの寮長さんの部屋です。ここはボーディングハウスの中のスターディングエリアですね。生徒は毎晩夜ご飯、晩ご飯の後はここで宿題をしたりします。そして必ずチューターの先生がここに1人います。ここは寮のシングルルームですね。入り口から入って左側にバストイレがあります。そしてベッドが1つあります。シングルベッドですね。これはワードローブです。はい、机があります。椅子もあります。外のビューはこんな感じです。ここも寮の部屋なんですが、さっきのと違ってここはツインルームですね。ここではダブルルームと言います。ベッドが2つあります。デスク、そしてワードローブなども2つあります。ここはコモンバスルーム、バストイレですね。周りでこんな感じです。ここは男子寮ですが、結構綺麗ですね。ボーディングハウスの中にミュージックルームがあります。ドラム、そしてギターなどがあります。ここはボーディングハウスの中にあるジムです。ジムエリアです。すごいですね。これもあります。もちろん校舎の中にもジムルームがありますが、各ボーディングハウスにもジムルームがあります。寮の棟は全部で6つあります。2つは女子寮で4つは男子寮になります。雰囲気もそれぞれその棟によってちょっと変わってくるかもしれません。エプソムカレッジのカレッジストアというお店です。校舎の中にあるお店です。これはエプソムカレッジのシニアスクールの制服です。あとこれはプレップスクールと小学生の制服になります。体育の時に使うシャツ、T シャツがここにあります。Good morning. My name is Mark Langston. I'm the CEO of Epsom College here in Malaysia, and I'd like to extend all of you in Japan a very warm welcome to our school. Now let me tell you a little bit more about Epsom here in Malaysia. We began in 1855 in the United Kingdom, and over the years have had an incredible track record of success with international students. Back in 2014, we decided that here in Malaysia, it was time to actually start the first international campus for Epsom College in the UK. Since that time, we've been very fortunate to have international students across the Asia-Pacific region, including, of course, many students from Japan, Korea, China, Indonesia, Singapore, and other places. I think today you will be able to see much of our grounds, our campus, the importance of boarding, the importance of our academics. We here in Epsom College in Malaysia firmly believe that children, as they progress into adult life, the concept of boarding, social skills, independence, being able to actually support each other is the most important thing as we progress into university and work beyond. Our A-level academic results have been outstanding. You will find many of our students this year are progressing towards certain universities, such as Cambridge University, Imperial College London, Stanford University in the US, this particular year, University of Tokyo, and many more. We look forward to being able to actually take parents around
discuss further about the benefits of Epsom College here in Malaysia. At the end of the day, what we provide for students here in Epsom College in Malaysia is an all-round education, the well-being of children who are well sorted out in terms of their social skills, set them up for their career in the future, and most importantly, make sure that they're good human beings. I look forward to seeing you when you actually visit us here in Malaysia. Thank you. 以上がエプソンカレッジマレーシア分校のバーチャルツアーとなります。この広大でおしゃれな施設と多くのネイティブ教師のもとでのびのび勉強しスポーツができるお子さんたちは幸せだなと感じました。皆さんはどう思いますか？この動画を見て良かったと思う方はぜひいいねとコメントをお願いします。よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。では次の動画でお会いしましょう。